everyone, this is Kalin's channel. 今日はゲイランの方にある Buy Me Fit by Star Baguette っていう、ちょっと読みにくいけど見ての通り青々としていてとても大人気な Buy Me 専門店に来ました。今日私が頼んだのはこちらのバイミーです。ポークとチキンをミックスしました。ミックスして5プラス1ドルだから6ドルでした。だから500円ちょいぐらい。このボリュームすごいよね。では早速いただきます。でっかいなこれ、中身に届かないんだもん。こういうバイミーのパンって軽めなのが多いからカリッサクって感じ。中はサラダっぽい感じで冷たいよね。またタンジョンパーガーにあるバーミーエクスプレスはよく行くんですけど、ここ初めてですっごい大人気で、今日も平日のランチタイム、今はマシになったけどさっき激混みで、ちょっとランチいいよね。これおせち思い出すんだけど、大根と人参の。おせち食べたことない。え、正月とか結構韓国料理ばっかり食べてるから。韓国もおせち料理あるの？お餅の？お餅？あ、に？わかんない、日本語でお餅とかは食べるかな。あと普通に寿司食べて、韓国料理じゃないの？食べたいものいっぱい並べて、カニとか寿司とか、あとチヂミとか。おせちではないかな。祝福ムードある感じだ。あ、そう、いろいろある。好きなもの。これ美味しいね。これ一本でさ、ここまで有名になるって相当難しくなきゃ無理だよね。ね、あなたもアイス1本ね、有名になれるわよ。辛くないけどちょっとピリッとしてる。全然この弱いベイビーでも耐えられるピリッと感です。こちらふーちゃんです。こんにちは。初めてだね、ちゃんと出るのと。でもアイスクリームあれで出て、そう、あのエスパネード前のレバード北海道アイスクリームを運営している店長さんです。店長、こっち見た方がいいね。あ、こっちだね。今こっちずっと画面見てた。いただきます。サクサク、フランスパンみたいな硬いパンに挟まってて、うん、チキンの味すごくピリ辛で、あれだけ辛くないとか言ってたけど、うん、終盤辛いです。なんかパン甘い味する。なんだろうこの味。あ、確かにちょっと甘いかも。なんかフランスパンって味がない硬いハードなパンって感じだけど、これはなんかちょっと菓子パン寄りの甘さがついてる。でもパンってあったかくないとあれって感じだったけど、これ全然、これめっちゃサラダ感覚で。周り見てたらみんななんかちゃんと袋に入れてたんだけど、うちら、あ、そうだね、そう、写真映えを考えすぎてからフルで出しながら食べたら、もうボロボロ、今下めっちゃ落ちてるから、みんな食べるときはちゃんと入れながら食べた方がいいね。あ、素晴らしいアドバイスです。20 minutes later. ごちそうさまでした。めっちゃ美味しかったね。美味しかったね。さっぱりしててサクサク食べられました。誘ってくれてありがとう。いえいえ、こちらこそ。というわけでふーちゃんに今回は登場していただいたんですけれども、ちょっとアイスクリームのこととか、まあ、前回動画にしたし、いろいろみんなも気になっていると思うから、私も質問します。じゃあ今どんな感じですか、あの後お店は。お店が12月の18日にオープンした土曜日。フレーバーがかなり変わりました。やっぱりずっとショーケースに置いとくと劣化しちゃう味とか、フレッシュなフルーツ、私たちのアイスクリームってノーアーティフィシャルなんですよ。で、全部オールナチュラルでやってるんで、コンディションが維持できないフレッシュフルーツとかは、でそういうなんかジェラートの難しさを感じながら、まあ、ベストなコンディションで出せるジェラートをその日によって変えながら提供しています。ね、フレーバーは変わったね。あれから何が一番変わったかって言われたら、あと見た目も変わったよね。そう、見た目、そう、本当になんか最初、あの私英語使えないんですけどで、なんか準備期間もそんななくて、日本に来てから結構その工事業者とのコミュニケーションがうまくいかなくて、シンガポールズーみたいな、もうなんかフレーム付きの窓ガラスがついててショーケースが見えない状態の店舗だったんですよ最初。でそれをどうにか頑張ってコミュニケーション取って、フレーム外してもらってから、ガラス外してもらって、今ショーケース見えるようになってたよね。大変だった。お疲れ様です。でもまだまだだっけ、これからなんかいろいろやるでしょ。そう、まだ工事終わってないし、終わってないかこっちの業者さん遅いですね、結構。あ、まあ、そこ行ったら炎上しちゃうんで。めっちゃ大きい声出せる。私も初めて一人でお店全部開けたから、難しいことたくさんあったかな。チームプレーだもんね、結局一人オーナーでも。そうそう、
スタッフさんとかは大丈夫？あれから同じ人？いや、変わった。辞めた。一人辞めたし、一人コロナにかかったりして大変だった。Oh my god。でも今コロナって昔なんかさ、シンガポールでコロナにかかったら、スタッフかかったらなんかお店閉めなきゃいけないとか。あ、そうだね。もう一緒に報道されても大問題。そうそうそう。で、もうホテルに隔離されるとかだけ。でも普通の MC 扱いなんだね、あれ。病欠になったから。だから私もスタッフコロナかかった時、すごいちっちゃい店舗だから、私もなんか隔離されるのかなと思ったら、いや普通に毎日テストキット自分でやってネガティブだったら働けるみたいな感じで、なんか帰ってきてからシンガポールも次に行こうとしてる感じは感じるね。そうだね。入国も全世界にオープンしたっていうところで、ゴールデンウィークとか言うじゃないですか、超楽しみ、超楽しみ、ね、日本から来るのかな。来るんじゃない。でもさ、ゴールデンウィークって日本の文化、他の国は別に休みないけど、ないけど、日本ってみんなシンガポール好きじゃん。好き？好きじゃん。春ラヤ、うん、連休あるね。それめっちゃ初耳。たくさんストック作っておいてください。そう、最初来た時に本当にお客さんいなかったんです、12月オープンの時。だからジェラートをちょっとロスを出したくないから少なめに作ってたら、結構ここ最近売り切れちゃうことが多くなっちゃって、いいこと、いいニュース、いいニュース。でその分なんか機械損失をいっぱい作っちゃってたから、最近は結構売り切れないのが目標で多めに作ってます、好きなフレーバー選べるようにって。そうやね。そう、土日はもう平日の3倍の量くらい作ってお待ちしております。アイスの話聞きすぎてアイス食べたくなったので、次の場所行きますか。はい、レッツゴー。情熱大陸。2軒目はファヤレバモールにあるアイスティーリムっていうエイジアンジェラートアイスクリーム屋さんです。フレーバー見るとシンガポールっぽいマイロとかチェンドロ、バッコアなどがありそうで、お、楽しみ。おいしそう。うん、なんかドーナツはね、今日はないんだって。あら残念。っていう雑貨屋さんみたいなところに行きました。そのアイスキーリムっていうアイスクリーム有名らしいのでいただきます。これはハニーコーンで1カップ5.5ドルでした。いただきます。めっちゃミルク美味しい。でもそちらは何味ですか。バナナチョコチップみたいな味だったかな。うん、美味しそう。いただきます。食感いいね。バナナも結構熟してる。あんまり美味しい。どっち。アロエの味しない。アロエ。あ、これハニーの味か。ハニーの味くる。ハチミツ。ニュージーランドアイス知ってる。パラゴの近くにある。子供の頃超ハマってて、で、あのポーキーポーキーっていうハチミツのカリカリが入ったアイスがめっちゃ美味しくて。まだある。ある。しかもグレワにもできた。今度決めよう。一番好きなアイスクリーム屋さん。それが今は一番好きはデバーウスクルマシロ。噂感ですよ。私はあそこ好き。カトンとか今ジュエルとタンパガニもある。一緒に行った場所、バズオパラダイス。そう、あそこめっちゃいい。いいよね。うん、ほうじ茶最近出したでしょ。うん、バズオパラダイスのやつは美味しいって思ったんだよね。うん、だからもう一回食べに行って、なんでかなって分かんない。また舌変わってるから研究、対象、研究対象。そうだね、分かるな。これは何が入ってるから美味しいなとかって。例えば乳脂肪分が高かったらすごいクリーミーだなって思うし、ハーゲンダッツとかすごい乳脂肪分高いでしょ。で、生クリーム多分メインのアイスクリームなんだよね。長く置いても、例えば家にずっと保管してるとアイスクリーム開けてまた入れて、開けてまた入れてって言ったら、ちょっとクリスタライズされちゃって食感がちょっとシャリシャリになっちゃう。乳脂肪分が低いと。うちのアイスクリームって乳脂肪分低いんだよね。まあでも乳脂肪分低かったり、ミルクあんまり強調しないベースを使ってたら私たちのアイスみたく、他の素材の味が入ってきやすいから、ダイレクトに素材の味を感じ取れるっていう、そのメリットもある。もっとナチュラルで胃もたれがないから好き。そうそうそう、サクッと食べられるよね。そう、特にシンガポールだとなんかドロッドロの食べると結構ズンって胃が。そうだね。私たちのアイスは多分ね、やテイクアウトも今1日前の予約制でやってるんだけど、店頭で食べるやつが一番美味しいかも。そうだそうだ。
ていうわけで皆さん来てください。だからいつも週1ぐらいにアイス旅行ってるんですよ。教えてもらえるから、これはこうでこうでこうだねみたいな。ありがたい。なんか私一人だったら絶対外に行かないけど、かりんちゃんがもう毎週誘ってくれるから暇。そう、あのいろんな場所をアイスクリーム連れてってくれるから、ね、しかも全部調べてくれるの、場所もこことここはどうみたいな。ちょっと待って、嫌だ、裏でお金払ってる。いやでも本当にありがたい。いや、こちらこそ。というわけでアイス友も募集してます。以上で今日はバインミー試食とアイスクリーム食べたっていう一日ののほほんとした休日でした。今日はふーちゃんありがとうございます。こちらこそ。美味しかったです。たバインミーデビューできてよかった。では皆さん、ふーちゃんのお店行ってみてね。最後までご視聴ありがとうございます。ではまた、バイバイ。